名古屋市にある綺麗できた素敵な建物。今回のカーボンニュートラルさんはたくさんの木で作られているこの建物にいた。こんにちは、青空学童保育クラブの小島です。ここは放課後の子どもたちが遊んだり学んだり楽しく生活する場所です。地球の未来を救う人はあなたの隣にいるかもしれない。隣のカーボンニュートラルさん、ここは子どもたちが集まる場所だったんだね。たくさんの木に囲まれてみんな気持ちよさそう。この建物は4年前にここに建てられたんだって。それまではどんな建物だったの？それまではずっとプレハブの施設で、生活していました。気温の暑さだったりとか、音の反響だったりとか、生活しづらさというのは感じていたんですけれども、大幅に改善されたというか、室内の冷暖房の効き具合ですとか、冷暖房がかかってない状態の時ですとかっていうのの過ごしやすさも断然違いますね。新しく木の建物に変えたことで過ごしやすい環境になったんだね。実はこの建物、意外な形でカーボンニュートラルに貢献しているんだって。実はこの建物の作り方に秘密があるんですよ。